夜中に喉が詰まる感じで目覚めることがあるんですけど、これっていびきが原因なんですか？いびきというか、要は下の筋肉が緩んでくるんですね。お酒飲んだりとか疲れてたりとかいろいろ原因があって、そういう時って筋肉って疲労するじゃないですか。疲労すると筋肉で休もうとするので、そうすると筋弛緩っていうんですけど、これがだらーっとなってでこうビュッと詰まるっていう感じですね。それで夜中寝てる時とかガーッとなったりとかっていうのが一番多いですね。これって鍛えるじゃないけど、筋肉がそうならない方法とかもあるんですか？ベロのトレーニングって言ってですね、上顎のところですかね、なんかこうずーっと舐めるという方法もあります。そういうグミみたいのがあって、上顎にくっつけて舐め続けて、それがなくなるまでやるとか、そういう商品なんかもありますね。